こんにちは、ルーシーです。この番組はトレードの体験談や知見をシェアして人生をアップデートしていく番組です。皆さん、いかがお過ごしでしょうか？久しぶりの配信となりましたが、今回は手法を検証する手順についてお話しさせていただこうかと思います。検証については前回の勉強会でも結構話題になりましたし、前回だけじゃなく毎回この過去検証っていうものはトピックとして取り上げられるんですが、トレードをする上では誰もが取り組む項目なのかなと思うんですね。そして私のトレード成績が安定したのは検証したおかげでもあります。だからとっても大事な内容になってくるかなと思うんですけれども、お話しさせていただきますね。今回メッセージをいただきましたので、メッセージ読ませていただきます。読みますね。はじめまして。講座の一つが損切り続きで解けそうな50代ポンコツ男です。ルーシーさんの動画配信が止まったので、何かの事件に巻き込まれていないか心配しておりましたが、お元気そうで安心しました。以前、ルーシーさんの動画で1分足のサポレジ転換まで確認されてからエントリーされてましたが、あまりにも完璧かつ華麗すぎて、これだ、これができるようになりたいって、私を含めあの動画を見た人は全員そう思ったに違いありません。そこで Forex テスター FT6 を導入したのですが、チャート設定が悪いためか FT6 が重たく動作が鈍いのと、何をどのように検証すれば効率的に進められるのかが分からず、検証を軌道に乗せるところで苦戦しております。チャート設定、画面何枚、インジは EMA3 本のみ、ボリー版ありなど、そこでルーシーさんが検証時に工夫されていたこと、ワンポイントアドバイス的なことなどをお話しいただけると嬉しいです。これからも配信楽しみにしております。それでは失礼いたします。長くなってすみません。ということで、メッセージありがとうございます。講座の一つが損切り続きで解けそうということですが、私何度も解かしております。過去に何度も解かした経験があるんですけれども、ぜひ持ちこたえていただきたいなと思います。では、過去現象についてなんですが、今回のメッセージでいただいた内容で特に検証の進め方、そして検証で工夫したこと、こちらを主にお話ししていけたらなと思います。まずはじめに、検証という言葉なんですが、この言葉の定義を改めて確認させていただきますね。一つ目が、実際に調べて事実を確認するということ。そして仮説を実証すること。同じ内容ではありますけど、こちら先ほど調べて出てきた答えとなります。これを前提にお話進めていきますね。そう、検証という言葉一つにとっても何を確認するかって結構人それぞれ違うと思うんですよね。だからこそ、この、事実を実際にチャートで何が起きてるかっていう事実を確認するっていうことが私にとっての検証となります。では、検証の進め方。こちらは6ステップにまとめました。結構ステップ多いなって思われた方もいらっしゃると思うんですが、見ていきたいと思いますね。過去チャートを使って FX トレード手法をですね、検証する手順を説明していきます。この方法を活用することで戦略が有効かどうか、手法が有効かどうかっていうのを確認して改善点を見つけることができるかなと思います。まずは一つ目、検証する手法を明確にするです。はい。これからずっとね、当たり前の話をしていくわけですが、そう、この検証をする手法を明確にする。私はもうこの時点で結構つまずいたタイプの人間なんですけれども、ここが最も大事です。はい。ここがないともちろん検証することができないので、こちらが時間がかかるかなと思う一方で、とってもシンプルなものに仕上げるのがいいかと思います。単純なことですね。
じゃあまずは自分が検証したいトレードの手法、ルールを明確に定義をすることが大切です。何でもいいんですけれども、例えばですね、チャート環境で言うと上位が M トップ。M トップで M の字ですよね。ダブルトップとも言いますか？ダブルボトムか。ダブルボトムと M トップがあるように、まずは私はですね、売り一択でトレードをしてたんですね。今はロングもしてるんですけど、過去は売りをしてて、で、その時に M トップとかトリプルトップとかですね、加工する確率が高いチャートパターンっていうのがあるので、それを検証してみようと思った時期があります。で、その AM トップのネックをブレイクしたところで買いに落としてエントリーを探りたいとその当時考えてました。なので上位が M トップの、ネックをブレイクしたということが分かりたい。そして買いで何が起きてるかっていうのを分かりたい。買いでは戻り売りっていうことなんですけど、そこで細かくその戻り売りっていうものもいろんなどこを戻りの基準にするか、どこを売りポイントにするかっていうのは人それぞれだと思うんですね。そこも細かくしていく必要があると思ってます。私の場合は水平線とかトレンドラインとかラインに戻ってきたところを戻りとしてたんですが、MA 反発、グランビルを利用するっていう方もいると思いますし、フィボナッチの 61.8を活用する人だっていると思います。そこも細かく決めていく必要があると思ってます。そして損切りはどこにするのか。前回の安値にすることが多いかなと思ったりするんですけれども、私は前回の安値にしてましたね。で、利確はじゃあどこにするのか。決済ですね。損切りと利確、どちらも決済ですが、両方決める必要が必ずあります。で、利確は直近の高値。前回の高値っていうんですかね。ちょっとこれ言葉では言い表しにくいかもしれないですが、前回の前回の安値かにするとか、これもフィボナッチの何%にするっていう方もいらっしゃるかもしれないです。そこは好みになってきますが、何でもいいので、これでいきますっていうのを決めるわけですね。損切りを1対1で決めるのもいいかもしれないです。リスクリワードで考えると、エントリーから損切りを1と考えると、利確も1で取る。それもすごいやりやすいですよね。昔はそういうやり方、私やってなかったですけれども、安値に置くことが多かったです。そんな感じで、かなり細かくですね、具体的なエントリーとエグジットの条件、損切りルールを決めます。これ絶対決めないとスタートできないです。あとはトレードの時間軸を決める必要もあります。これも何でもいいです。フラクタルになってるので、どの時間軸でも最終的には使えるようになると思うんですけど、まずは、上位の時間を1時間、4時間とかに設定して、で、下位の時間を5分とかに、5分、15分に設定するとかでいいかなと思います。2つぐらいでいいかな。上位と下位ぐらいでいいかと思います。はい。注意点としては、先ほどから何度もお伝えしてたように、ここが明確になってないと、検証していても、よくわからない道に、よそ道にそれでいく可能性が非常に高くって、私はそれで何度も失敗というか、混乱した経験があるので、お伝えしておきたいですね。で、この検証に関しても、この手法ですね。手法は、できるだけ単純であることが大切です。理由は、単純だからやりやすい、確認しやすいっていうのはもちろんのこと。条件、トリガーですよね。条件は後からいくらでも追加できます。先ほどはチャートパターンについてお伝えしましたが、その前に私がですね、人生初めて検証というものをしたのは、水平線を引くところからスタートしました。本当にただ水平線を引くところからなんですね。そんなんでいいのって思うかもしれないですけど、本当にそれだけでした。で、当時ですね、EMA を5本かな表示させてたんですけど、表示させてたから、後でそのエントリーポイントになった時に MA がどうなってたかっていうのは後で確認はしましたけど、まずは水平線を引くっていう作業をしてました。で、理由はですね、FX はサポレジ転換を見つけることが大切と当時教えていただいたので、まずは水平線を引いて、サポレジ転換ってどうやってするんだろう。
どこの水平線でサポート、レジスタンスがこう変わってるんだろうっていうのを確認することからスタートしました。それぐらい単純でいいっていうことですね。で、次のステップが、チャートのソフトの設定というのが必要かなと思ってます。これ、チャートのソフトっていうのは、MT4 とか MT5 とか、メタトレーダー社のプラットフォームを使うっていう方もいらっしゃれば、トレーディングビューとか、あとは他の専用のバックテストツールですよね。メッセージいただいてた通り、フォレックステスターというのを使うのもありだと思います。はい。どれでもいいかなと思うんですけれども、過去のデータ、確認したい期間があるかどうかっていうところを確認するですかね。はい。なので、チャートソフトがまずは必要となってきます。フォレックステスターとか有料ですので、MT4 とか5とか無料のツールを利用しても十分かなと思っております。では、ステップ3。チャートとエントリーが一緒になっちゃった。チャートでルール通りにエントリーとエグジットをシミュレーションするです。このチャートのこのルールっていうのは、ステップ1で確認というか作った手法のことですね。はい、ここも、結構大変なステップかもしれないです。たくさんデータを取りたいっていう人は、利き手が痛くなる可能性はあります。私は利き手がね、右手が痛くなった経験があるんですけど、はい。チャートをですね、左から右に、過去から未来に進めて、少しずつ進めて、自分の設定したルール通りにエントリーとエグジットっていうのを行っていきます。ひたすら行っていくだけですね。ルールに従ってエントリー条件が揃ったら、仮想的にポジションを取る。ポジションを取ると言っても、フォレックステスターとかだったらポジションを取るっていうことですけど、MT5 と4とかでしたら、何か印をつけるっていう感じですかね。印をつけて、ここがエントリーだよっていうのを後で見返せるように印をつけていくっていうことになってきます。で、実際、そのエントリーしたポジションが利確損切りどっちになったかっていうのを確認していくっていう作業になりますね。なんですけれども、先ほどステップ1でお伝えした、チャートパターンの場合、当時私がやってた M トップ、トリプルトップのネックブレイクを、探したいってなった時はですね、その時はまずは上位で M トップだけを色付けするっていうことをしてました。M の字があったらひたすら色付け。上位だから私確か1時間足でやってたんですよね。その後に4時間足っていうのも取り入れたんですけど、1時間足のチャートを開いて、それはもう出来上がってるチャートで大丈夫です。右側見えてても全く問題なくて、ひたすら、M の字が、自分で見れる M ですね。これ M かなわからないっていうとかも無視。とにかく自分の目で確認できる M だけをピックアップして、それが斜めでも何でもいいです。自分は M だって決めたのに、色付けをひたすらしていったんですね。で、色付けをすることって、その色を超えた部分がネックブレイクと判断することができるし、M を見つけるっていう作業ですね。で、そこから、それで上位の、チャートの環境、チャートの検証というか、色付けすることができました。で、そこからですよ、次のステップとして買いの時間軸に落として、何が起きてるか、そこから戻り売りできるポイントを探っていくっていう、分解しながら作業を進めていったんですね。はい。一つずつっていうのかな。その M トップに対して M を見つけた。色付けする。そこからそのまま続けて買いの時間軸に落として戻り売りを探す。そういうので一つ、の検証、1トレードの検証っていうのはできるんですけど、そういうやり方をしてもいいと思いますが、分解して上位の時間軸の M だけ色付けをパパパパパッとしていく。そして買いの時間に落としてひたすら見つけていくという方が私は作業効率がいいかなと思ってやってました。そうしないとね、なんか頭の中混乱しちゃうんですよね。まとめてやってたことがあって、混乱したから分解するようにしたです。
はい。ですね。で、フォレックステスターのような練習ソフトは、この手法の検証が終わってからエントリーとエグジットの練習するために使うのが結構おすすめかなと思っております。はい。で、そこで、このチャートパターンを利用する場合でもですね、MA も当時表示はさせてましたけど、MA を確認するのはもう次のステップって感じでしたかね。追い検証をするって感じ。うん。まずはチャートの形を見つけることが最優先。で、そのチャートをブレイクして、M をブレイクして、買いに落として何が起きてるかを確認。で、その次に MA の角度を確認って感じで、本当に分解していった方がね、やりやすいかなと思っております。そしてここで注意点なんですけれども、シミュレーションしてる中で、このエントリーとね、エグジットを繰り返してる中で、きっと気になることって出てくると思うんですよ。例えばこれをこうしたらどうなるんだろうとかね、アイデアが浮かんでくるって結構多いと思います。で、これに関しても検証が一段落して終わってから追い検証するっていう方がいいかと思います。ここで条件を追加したらですね、正確なデータがやっぱり抽出することができないので、気になったものに関しては、メモをするなり、後でですね、やってみるのがいいかと思います。だし、その今のアイデアでデータが出たら十分な結果が出るかもしれないですよね。そのいいアイデアだろうと思うことを追加しなくても。そういうこともあるので、まずは一つずつ検証を終了させていくっていうことが大事になってきます。で、ステップ4。ステップ4はですね、トレードごとの結果を記録していくということです。各トレードのエントリー日、エントリー日、エグジット日。ここは知りたい場合は取るって感じだと思いますけど、取引結果ですね、利益で終わったのか、損失で終わったのか、あとは勝率とか、ドローダウンとか、一時的なその減少幅ですかね、連敗数とか、とにかく自分が知りたい記録だけでいいと思いますけど、Excel とか Google のスプレッドシートなどを使ってメモしておくのが管理しやすくなるかなと思います。私も実際それをしてましたし、今でも継続しております。Mac だったら Numbers でしたっけ？それを利用すると便利です。取引結果のデータが溜まってきたらですね、さらに細かくというか、自分の理想の取引、なんていうんですか、自分の理想の、手法に近づけるように、確認をしていくっていう感じかな。連敗数でも3連敗で心がちょっとうってなる方と、10連敗しても全然問題ないっていう方もいらっしゃると思うんですよ。それって本当に人それぞれ違うので、自分の理想を求めていくのがいいのかなって、それで手法を自分なりに構築していくっていうのがいいのかなと思います。はい、このデータこそがリアルトレードにこうしてから非常に役に立ちます。リアルでトレードすると日々の生活をしながらトレードするってことになるので、実際の検証データと実際のリアルトレードとに結果に差が出てくるっていうことが多いんですね。多いのかな？私だけかな私だけかもしれないんですけど、私は実際出てきたんですね。で、そのリアルで成績がいまいちだなって思った時に、この過去検証のデータと、照合して何がずれてたのか、もしかしたらエントリー回数が無駄打ちが多くて増えてたのかもしれないし、何かしら改善点を見つけることができるので、このデータは非常に今後も役立つデータとなります。はい、続いてステップ5個目、検証結果を分析ですね。先ほどのお話にもほとんど入ってたかもしれないんですけど、自分の目的に合ってるかを確認するっていうことですよね。取引回数とか、損益というか利益率とかですよね。あとはドローダウンがもし多すぎる場合は
とか思うように利益が出てない場合は、この手法自体が有効ではないっていう場合もあると思いますので、エントリーとかエグジットの条件を微調整していく。そこで再度検証していく。先ほど検証中に気になったっていういいかもしれないアイディアを追加して追い検証していくっていうことですかね。フィルター条件を追加して、リスクを抑えるとか、いろいろ変更できるポイントがあるかなと思います。ポジションを持ちたい人っていうのがいると思うんですね。ポジション、取引回数が多い方が好きな人もいるし、もちろん逆もいます。チャートを見たい人もいれば見たくない人もいます。それって自分しかわからないんですけれども、このポジションを持ちたい人がトレード回数が少ないやり方をするときっとストレスに感じると思うんですよね。で、逆もそうですよね。ポジションをあまり持ちたくない人がトレード回数多いトレード手法を使うってストレスを感じると思います。結果、どちらも利益が残ってたとしても、実際のトレードでストレスを感じてたら長く続きにくいと私は思ってるので、そこは自分と折り合いをつけながら理想の形を作っていくのがいいのかなと思ってます。そのためにも検証結果を分析することが大事です。そして最後にステップ6個目、改善と再検証ということですね。結果、過去検証をもとに手法のルールを微調整していくっていうことですかね。そして、追い検証的な気になるポイントを追加してまた検証してみると、結果数字が変わってくるっていうこともあると思います。そんな感じでかなりね、検証って地道な作業ではあるんですよね。で、検証結果が安定してご自身が納得できる成績を示したならば、ようやくですよ。ここでようやく、一旦検証という作業が終わって、一つの手法に対しては。で、デモ講座、もしくは少額で実際に取引してみるのがいいのかなと思ってます。デモじゃないのもリアルタイムで取引するっていう意味では全く一緒なので、お金がかかるかかからないか、その違いなので、実際のリアルタイムで手法が有効かどうかっていうのを確認して、で、そこで検証結果とズレが出てくるのであれば、そこからまた何がおかしかったんだろうっていう微調整が必要になってくるかなと思っております。はい。で、このリアルタイムでのトレードに移行するぐらいになったら、手法が完成してるっていうことになると思うので、そこで私はですね、チャートの画面をスクリーンショットで残してました。残しておくとね、今後の振り返るのにすごく便利になります。数字だけでは見れない部分も出てくるので、チャートの形でエントリー回数が多くなってたとか、そういうこともあるので、過去のその検証した時のスクショを残しておくのは非常にね、今後役立つかと思います。私はかなり役立ってます。はい。ということで、このステップ6つご紹介しましたけれども、この流れを繰り返すことで自分のトレードスタイルとか相場の状況に合った手法が見つかりやすくなりますし、チャートをですね、何度もひたすら見ることになるので、当時は私はチャートパターンを好んでやってたんですけど、そのチャートパターンもすっごい見つけやすくなるんですね。また同じこと出てきた。また M トップ、トリプルトップみたいな感じで目がつくんですよね。はい。なので、それもすごく検証してよかったポイントでありますね。チャートに慣れてきたって言ったらいいのかな？その目につくポイントは人それぞれ違うと思います。私にとってトリプルトップだって思ってても、違う方にとっては、これはトリプルトップとカウントしないっていう方もいるから、そこが FX のいいポイントだと思うんです。自分でこれはトリプルトップだって決めることができる。それってすごく良くないですそれすごいいいなって私は思ってるんですよね。で、自分が判断できないものに関してはスルーできる。それもめちゃくちゃいいなと思うんです。FX の良さですかね。
はい、ちょっと話ずれましたけど、こんな感じで検証を繰り返していくことで、実際の取引で信頼して活用できる手法が、徐々に確立されていくっていうことです。で、リアルトレードに移行しても、また気になるポイントって多分出てくると思うんですよね。そしたら、同じような感じで検証をかけていったらいいかなと思っております。はい。ということで、じゃあ検証で工夫したことって何ですか？これね、考えてたんですけど、そんなになんかパッと思いつかなくて、工夫というか、ひたすら地道にこのステップ6つをですね、ひたすら繰り返したって感じ。6つというか、手法、気になるポイントを見つけて、で、それを実際のチャートで当てはめて確認をして、で、データ化して、数字化ですよね。Excel にまとめて。で、自分の理想とする形に合ってるかどうかを確認して、実際トレードして。で、また気になったら、また検証してっていうのを、ひたすら、繰り返してっただけなので、あんまり工夫したっていうことはないんですけど、一つ注意点的なものをお伝えすると、さっきもお話ししたんですけど、このトレードの検証中にね、シミュレーションしてる中で気になることがきっと出てくると思うんですけど、シミュレーション中に追加はしない方がいいと思ってます。はい。これをこうしたらどうだろうとか、これはどうだろうっていっぱい出てくるんですよね、アイデアが。なぜか知らないですけど。なんか横道それちゃうんですかね。で、これに関してはやっぱり検証が一旦終わってから追い検証するっていう方が、正しい正確なデータを抽出することができるからいいかなと思ってます。はい。物事を分解して考えるっていう感じですかね。一つずつやっていく。一気にやるっていうか、あの、うん。説明がうまくできないですけど、水平線なら水平線だけひたすら引いて、じゃあ次 MA を加えてみようかなと思ったら、じゃあ MA を加えたバージョンでデータを出す。水平線バージョンでデータを出す。MA を加えたバージョンでデータを出す。さらに、そこから何加えますかね。チャートパターンを加える。みたいな感じで、一つずつデータを出していった方が私的にはいいかなと、はい、思っているタイプです。そこも自分が納得できたらいいかなっていうところではありますね。あとは実際手を動かしていくと自分なりの検証の進め方とか、これがこうやってやった方が効率いいかもっていうのがご自身の中で答えが出てくると思うので、その答えに従っていくのがいいと思います。手を動かしてないと気づくことはできませんので、まずは行動することが最も大事だと私自身は過去の自分に言ってあげたいです。はい。ということで、気になる疑問。疑問がね、いくつかあるかと思うんですけど、それ2つだけお話しして終わりにしようかと思います。検証する期間はどのぐらいですか？この質問結構いただくんですね。結構いただけます。これに関して私が言えることとしては、ご自身が自分が納得できるまでやればいいんじゃないかっていうところではあるんですけど、それでも目安って必要かなと思うので、私が当時思ってたのは、今ももちろんですけど、取引回数、その手法に対しての取引回数にもよりますけど、1時間足が上位で、回が5分とかにするのであれば、私の場合は最低1年はデータを取りたいなと思ってます。理由としては、数ヶ月プラスになっても1年でマイナスだったらトレードする意味がないからですかね。トレードをする最大の目的って全員同じで、利益を1年間で残していくっていうことだと思うんですね。多分。はい。私はそうなんですけど、そうなった時に数ヶ月プラスでも、1年で見たらマイナスってなったら意味がないので、だから最低1年は必要だと考えています。ですが、実際私がやったのはもっと多いです。はい。1時間足軸で5分エントリーだったら、エントリー回数が月に通貨によりますけど、
どれぐらいあったのかな、2、30回あったのかな、だと思うんですけど、うん。それを何年も取ってました。10年ぐらい取ってたのかな。でも一気に10年取れたわけじゃないですよ。あの、数年、3年ぐらい取ってリアルトレードに移行して、で、そこからあとは、のんびり検証みたいな感じで検証もしつつ、リアルトレードもしつつみたいな感じでやってたんだと思います。確か。ちょっともう覚えてない。覚えてないですけれども。はい。でも10年取る必要もないとも思います、今思えば。はい。ですね。3年ぐらいあればいいのかな。どうなんだろう。わかんないです。やっぱ自分が納得できるまでやればいいんじゃないかなと思います。で、4時間以上のトレードをしてた時は、年数、期間で言うともっと長いです。なぜかっていうと、そもそもエントリー回数が少ないからですね。月に3回ぐらいしかエントリー回数がないので、検証自体もすごい楽なんですよね。だって月に3回だったら12ヶ月で1年で30数回ですよね。だからそうそうエントリー回数が少ない方が検証はしやすくなるのでルンルンと検証しておりました。はい。そんな感じで検証する期間はご自身で決めればいいと思いますが、私だったら最低1年は必要だと考えます。で、次の疑問。これもね、結構出てくるというか、よく耳にする言葉なんですけど、検証はやることが多くて大変なのではありませんかという疑問というか、ご意見というか気持ちというか、これ当時私も昔ね思ってました全く同じことと思ってました。でこれに対して今の私が言えることとしては、大変だと思ってやりたくないならばやらなくていいですですやらなくていいかなと思います。やらないっていう選択肢を取るのも自由なので、どちらでもいいと思います。トレードは自分でやるやらないっていうのを決められる本当に素晴らしい仕組みなんです。だからやりたいことはやればいいし、やりたくないことはやらなくてもいいです。だからこそ自分で決めるっていうことが最も大事かなと思うんですね。で実際検証というか今私がお伝えした6ステップ的なものをやらなくても勝ち続けられてる方は世の中ではいます。はい。なのでやらなくてもいいと思います。だから本当にどっちでもいいと思うんです。なんです。なんですが思うのはこの、大変なのかなどうなのかなっていう、大変じゃなければやりたいなみたいなそんな気持ちも含まれてる、私は含んでたので、それで思うのはやっぱ大変っていうその言葉の文字で大きな変化ですよね。大きな変化を起こすきっかけになるのは、検証だと私は思ってます。ですし、今現在検証をやっての感想は確かに作業量は多いし慣れてないことをやるってすごいハードル高いし大変でした。事実右腕めっちゃ痛かったです。すごい疲れたけれどもやって本当に良かった。もう本当に良かった本当に良かったですっていうのは言いたいですかね。で、過去ですね、私は先輩トレーダーさんに過去検証の大切さを何度も教えていただいたことがあるんですが、当時はめんどくさかったし、やり方わからないしっていう理由をつけて検証しないと決めたんですね。で、やらなかったです。それでも月で勝ち越すっていうことがなかなかできませんでした。で、そこから数百万円の損失となって損失だけが膨らむみたいな経験もあるんですけど、そこで思ったのはやはり手法を決めて、こういうロジック、仕組み、取引方法ですよね。それを決めてデータに裏付けされた仕組み作りってすごく大事なんじゃないかって、その損失をね、いっぱい受け入れたことで気づいたんです。そこから検証をスタートしたっていう感じになりますね。はい。当時先輩トレーダーのかけてくださった言葉をですね、大切に素直に受け入れられてたらと思うことはよくあります。すでに
その道を通られてる方、先輩ですよね。その方の言葉をやっぱり正しいと身に染みた瞬間でもあります。なので大変かもしれないけれども、覚悟を持って取り組めば間違いなくリターンはすっごい大きいので、私はお勧めしたいなと思っております。はい、最後になりますが、検証もトレードも最終的にはただの慣れなんですね。慣れてるかどうかなんです。やれば上手くなるし、やらなければ今と変化はありません。これが全てだと思ってます。何も難しいことではないんです。初めて取り組むときは何事もわからない、全体像がわからないので難しく感じちゃうと思うんですけど、だけどこの6ステップをですね、順番にこなしていけば、徐々に検証ってこういうことだったんだってきっと腑に落ちてくる瞬間が来ると思います。それって自分で手を動かしてやったからこそ気づける。だから実践ってめちゃくちゃ大事なんですね。頭で考えてても上手くなることは一生ありえないですね。自分が体験変かもしれないけど実践してみる。そこからしか得られないものってめちゃくちゃあります。だし、自分で検証した手法は間違いなく信頼できるので、日々の取引でも安心して感情も一切動かず、リラックスしてトレードができますよ。感情が一切動かないっていうのは人それぞれかもしれないけど、私の場合はそうなんですね。それぐらいリラックスしてできるっていうことです。なぜならば検証して数字で、これはトータルずっとやってれば、たとえ連敗が続いたとしても、そのまま変わらなくルール通りにトレードをしてれば月プラスになって年でプラスになると信じられてる。それは検証したからなんですよね。だから今もし結果が伴ってない場合、自分の理想の姿と違うなっていうトレード結果が出てる場合は、検証に取り組んでみるのは非常にリターンが大きいので、そこに検証に時間を投資するのは価値が絶対ありますよと言いたいなと思います。はい。めちゃくちゃ長くなりましたよ。長くなっちゃいましたけれども、最後までお聞きいただきありがとうございます。私も検証はですね、たまに今もしてて、昨日も実はしてました。3、4時間ぐらいだけですけれども、ひたすらチャートのスクショしてました。今ではかなり簡素化されているので、今やってるトレードの取引方法に対してちょっと気になるポイントがあったので、そこをチェックするだけって感じ。そう、追い検証になるとね、めっちゃ楽になります。一番初めが多分一番大変。やり方もわからないし、慣れてないしっていうところ。だけど、検証もトレードもただの慣れなので、やれば絶対上手くなる。そしてやらなければ今と変わりありません。なのでやった方がお得っていう感じです。はい、ということで今日はこの辺で終わりますね。最後までお聞きいただきありがとうございます。それでは次回の配信でお会いしましょう。失礼します。